皆さんこんにちは、島村楽器の佐藤です。そしてこちらは、はい、島村楽器ジェームスギター開発担当の鈴木です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日はですね、はい、こちら、冒頭でもデモ映像で弾かせていただきましたけども、こちらであったり、あとはこちらですね、はい、はい、こちら、まあ、新商品になります、はい、ジェームスのアコギ、はい、こちらに搭載されたアコースティックエフェクトシステムについて、はい、はい、今日は紹介していきたいなと思っております。はい、まあ、冒頭のね、あのデモ演奏でもエフェクトをかけて聞かせていただいたんですけれども、はい、まあ、ピックアップがかなり変わったものということで、そうなんですよ、はい、これアンプに通さなくてもこうエフェクトがかけられるっていうような、はい、よくお気づきでながらが、そうですね、バリバリ弾いてましたからね、はい、そういう感じのね、はい、まあ、そういったものなのに、まあ、こちらで言うと7万円台、はい、でこちらは5万円台ですか、はい、そうです、その通りです、ね、はい、まあ、あのエレアコとエフェクターをこう、はい、まあ、いろんな、ね、種類のエフェクターをこう揃えたりするとかなり価格も、はい、そうですね、はい、高くなってきますけども、はい、これ1台でもう、はい、はい、まあ、7万円5万円でこう揃うっていう、スッキリ収まって、はい、最高のなかなかいい感じに作らせていただきました、はい、いや本当素晴らしい、いやいやいや、はい、楽しいギターかなと思いますので、ありがとうございます、はい、まあ、のこれからこうアコースティックギターをね始めたいっていう方であったりとか、あとはもう面白い、はい、こんな面白いギターが欲しいなっていう方は、うん、ぜひこちらの動画チェックしてみてください。はい、チェックしてみてください。はい、まずはですね、改めてこのもう20年にもなるこのジェームスっていうブランド、はい、これこのブランドがどういったものなのかというところを改めて、はい、はい、ジェームスとはということで、はい、今ご紹介いただきましたように2002年今から20年前に立ち上げた島村楽器のアコースティックギターをお届けするためのブランドなんですね、うん、で、まあ、島村楽器いろんな楽器とかギターを、まあ、作って、はい、販売するということをやってる中で、それらのノウハウをギュッと凝縮して、でコストの安い、はい、中国に渡って協力工場と密接な関係を作りながら、はい、一緒にですね、高品質、かつハイコストパフォーマンスなギターを作ると、はい、ぜひ最初の一歩に使っていただきたいブランドとして作ってるのはこのジェームスです、はい、本当こう低価格でもハイクオリティで、はい、特に私ちょっと個人的にはこのヘッドがすごい好きなんですけど、 ありがとうございます、はい、まあ、皆さんにもぜひこうおすすめしたいジェームス、はいはい、気になった方はぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、そんなジェームスにですね、今回搭載されたのがアコースティックエフェクトシステムというものなんですけれども、まあ、こちら改めて、ね、はい、どういった機能ですかね、はい、このシステムですね、はい、非常に面白い特徴を持っていまして、一つはいわゆるエレアコのピックアップ、はいはいはい、ピックアップってそもそも何なのっていう話なんですけれども、このままあのアンプとかスピーカーにつなげてですね、あの大きな会場でコンサートやったりするとき大きな音出せるようにっていうような、まあ、平たく言うとマイクが積んであるような感じです、はい、でそこまではよくあるんですけども、はいはい、それに加えてなんか、うん、エフェクター、うん、リバーブ、コーラス、ディレイと3種類のエフェクター。じゃあこのエフェクターって何なのっていう話は、まあ、またちょっと後でね、佐藤さんからご説明いただくとしてがついてます、はい、で一番の特徴はそれをアンプにつながない状態で弾いてもエフェクターの効果を楽しめる。でそのエフェクターの音をですね、機械的にこのギターのボディから、直接出せるという、ちょっとね、なんかカメラに映んないかな、機械が中に入っておりまして、はい、音が出せると、そういうちょっと特殊なシステムになっているのが大きなポイントです。なるほど、はい、普通はこうギターにこうシールドっていう、まあ、ギター用のケーブルをつないでこう、はい、アンプであったりとか、はい、まあ、ミキサーであったりとか、こう出力するところにつないで、はい、まあ、その間にですね、はい、こういったようなエフェクターっていうものをね、こうつないでこう、はい、エフェクトしてこう音色を変えていくんですけれども、はい、まあ、それがなしで、まあ、シールドもいらず、そうです、生音でそういった音が出るっていうことですよね。ここから出るっていう、あ、そういう仕組みに、楽しくてしょうがないギターですね、まあ、言うてもね、あの言葉だけじゃなんなんで、はい、せっかく佐藤さん来ていただいてますんで、はい、これちょっと弾いて、ぜひぜひ音出すっていう感じでやってみようかと思います。はい、まずはですね、はい、リバーブから弾いていきたいなと思うんですけれども、リバーブから、はい、このリバーブっていうのがどういうエフェクトなのかっていうのを分かりやすく言うと、どう説明すると、はい、そうですね、あのちょうどお風呂でね、よくシャワー浴びながら歌った時にボワーンって気持ちよくなる、あれ残響のことなんですけども、はい、ちょっと佐藤さんあれ、はい、ジャキってちょっと、あ、ジャキって一回オフの形でやりますか。そうですね、ちょっとリバーブがないと、はい、じゃない形で、こんな感じ、はい、
これをちょっとリバーブ入れてやってみていただけますか、はい、リバーブありだと、はい、この後からボワンとくるこの響き感、これがリバーブっていう効果なんですね。なんでこのリバーブをかけて効果的に弾いていただくと3、2、1、プレイいい感じですね。ありがとうございます。じゃあちょっと同じやつをリバーブ今度はなしで、はいはいはい、ちょっとリバーブ切っていただいてですね、はい、聞き比べてみていただこうと思います、はい、どうぞ。はい、いや、あのお風呂でもやっぱ気持ちよくてついつい 歌いたくなるじゃないですか。そういう感じで同じような感じでこうリバーブがこう、はい、こう生音で出てくるとついつい弾きたくなってしまうっていうようなね。そうなんですよ、はい、感じになるんじゃないかなと思います。ぜひ皆さんにも気持ちよく楽しんでいただければと思います。はい、はい、では次はですね、はい、コーラスのエフェクトをかけて弾いてみたいと思うんですけれども。コーラス来ましたね。コーラスコーラスもなかなかこう、はい、説明するのはどうですかね。そうですね、もうコーラスといえば、うん、アコースティックギターにはもうマストと言っていいようなエフェクターで、もともとコーラスっていう名前の通りですね、こう合唱したりとか合奏するようなイメージ、一人で歌ったり一人で弾いたりしてるよりも大人数で合奏してるような広がり感のあるすごく綺麗な音が出る、はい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 、で音聞いてもらうとすごく分かりやすいと思うんで、佐藤さんちょっとプレイ音をですね、はい、実際に聞いてみてコーラスのかかった音を鳴らしてみていただこうと思います、はい、かけた広がり感のある音の響き伝わったかと思うんですが、じゃあ同じフレーズをですね、はいはい、今度はちょっとコーラスなしで、比較として弾いてみていただきます。じゃあちょっと今聴いてみましょう、はい、お願いします。はい、ありがとうございます、うん、違いはお分かりいただけましたでしょうか。かなりこれ広がり具合が変わってきますよね。はい、はい、そうなんです、その通りです、うん、コーラスかかってきた方が鈴木さんのこの動きもかなり広がりが、はい、あったと思うんですけど、はい、まあ、でもやっぱ気持ちいいですよね、はいはい、このエフェクトがあると、すごく気持ちのいい音、これアルペジオとかが特にこう相性がいい、あ、はい、その通りだと思います、と思いますので、はいはい、こちらもちょっと、ね、皆さんにぜひ演奏していただきたいな、はい、思います。はい、じゃあ次は、はい、ディレイというエフェクトをかけて演奏してみたいかなと思うんですけれども、はい、ディレイっていうのはどういった説明すると分かりやすいですか。ディレイは平たく言うとですね、はい、あのカラオケボックスのマイクにかかるエコー、 あんな感じで、はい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 、あのまさにあれがディレイだという感じなんですね。そうです、あのちょうどヤマビコとかね、パーパーみたいな、はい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 、はい、でエレキなんかにはよく使うエフェクターなんですけど、はい、そうですね、アコースティックギターだと、うん、なかなかそうここぞという時に使うとかっこいいってですね。で今日はそのここぞというところをここで、はい、あ、なるほど、ここぞここでここぞ、まあ、ここぞ、そのヤマビコっていうのはどういったものかっていうのがちょっと分かりやすくやるとっていうような感じかなって思うんですけど、こういう感じですね、まあ、フレーズとかでやると、はい、っていうような感じであって、ちょっとおしゃれな感じも、そうですね、はい、いい感じですね。あとはまあエレキの時でもちょっとリバーブのような形で使うっていうのもありますね、っていうようなこう急にこう味のある雰囲気、はい、いいですね、ソロなんかでこう使ったりすると結構かっこいい、かっこいいですね、はい、じゃないかなと思うので、はい、まあ、いろんな楽しみ方ができるかなと思います。ディレイですね、ぜひ皆さんもこのディレイ、はい、ぜひ試してみてください。
はい、ここまではですね、アコギの生音でこのエフェクトがかかるっていうところを、ね、はい、皆さんに聞いていただいたんですが、はい、ちょっと今回はこうやってシールドを挿して、はい、ちょっと外部出力ラインってやつですね。ラインですね、はいはい、でちょっと繋いで音を聞いていただこうかなと、はい、まあ、それでもエフェクトがしっかりかかるよっていったところを、はい、皆さんに聞いていただこうかなと思います。ぜひともお願いいたします。はい、じゃあちょっと弾いてみます。はい、はい、いい感じですね。いい感じですね。まあ、ラインの方が何ですかね、はい、このエフェクトがこうしっかりグッとこう前に出るっていうような特徴はある。そうですね、うん、それとピックアップ、これ特徴の一つとしてですね、はい、デュアルセンサーになってまして、おうおう、いわゆるこの下に仕込んだピエゾ、はい、それとこの中にコンデンサーマイク、2つのセンサーで音拾って、それをミックスして音出しますんで、より生っぽい音、はい、でさらにエフェクターがしっかりかかるっていう、はい、今は多分リバーブとコーラスを、そうですね、はい、今2つ同時に、はい、かけてます、はい、うん、ちょっとしっとりめの感じで気持ちいい音が出てくると思います。 いろんな楽しみ方ができるので、はい、ぜひ皆さんにも遊んでいただきたいなと、はい、そうですね、はい、ぜひ楽しんでください。はい、いかがだったでしょうか。はい、いかがでしょうか。まあ、各エフェクターいろいろとちょっとここで弾かせていただきましたけれども、はい、そうですね、何ですかね、こういったエフェクトとかはこう、うん、家でも気軽にこう楽しめるっていう、そうなんですよ、まあ、部屋で弾いてるとすごく気持ちいいだろうなっていう、はい、ような印象と、あとはまあしっかりこうラインにつなげてもこうその音を活かして演奏できるっていうところで、ライブとか本当にこう実用的なところでも、はい、しっかりこう生きてくるんじゃないかなと思いますので、はい、そう思います。本当いいギターですね、楽しい。ありがとうございます、はいはい、やっぱりこのギターね作った時に、はい、やっぱり家でギター弾く時間って、はい、それなりにあるじゃないですか、はい、そうですね、特にこういうコロナ禍とかと、うん、なんでそのギター弾く時間をですね、もっと楽しくしていきたいなという思いがあってこのギター作ってみました。でそれだけじゃなくてね、さっきおっしゃっていただいたようにそのより本格的な使い方、はい、ステージやレコーディングでも、うん、あと配信とかね、そういうのもいけると思うし、はい、そうですね、はい、うん、ぜひぜひ楽しいギター生活をまた送っていただきたいなと思っております。よろしくお願いします、はい、まあ、気になった方はですね、お近くの島村楽器でこう試奏していただいたりね、はい、はい、していただいて、あとはオンラインストアの方でも、載っていますので、はい、取り扱いございます、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、それでは皆さん楽しいギターライフを、ウェーイ。